後藤さんと湯川さん、オレンジ色の服を着せられていますけれども、このオレンジという色にも意味がありまして、アメリカはキューバのグアンタナモ基地で収容されているテロ容疑者に着せていた囚人服がオレンジだったそうなんですね。このようにオレンジの服を着せられています。高橋さんによりますと、人質はいつもこの服でアメリカへの見せしめ